では自己紹介をお願いします。はい、シンガーソングライターのゆずほです。はい、で今大阪を中心に活動していて、いろんなライブハウスで歌っています。で音源とかもまだ作成中なんですけれども、頑張って活動していきたいと思ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではゆずほさんの音楽のルーツをできるだけ昔に遡っていただいて、詳しく説明してください。はい、本当に最初は幼稚園の頃からミュージカルを習わせてもらってて、でそこから舞台に立ってこう歌ったりとかすることは本当に大好きで、それは今もずっと変わらず大好きです。はい、でミュージカルをずっとやりつつも、やっぱりなんか私には夢があったので、その夢に向かって頑張るっていうので、なんか音楽を聴いてその支えてもらうというか、そういう経験は結構小学生ぐらいの頃からしてたんですけど。夢って何だったんですか？夢はなんかその頃はミュージカル女優になるって言ってました。で中学生ぐらいの頃もまだずっとミュージカル続けてて、でその時に音楽って何もしてないんですか？音楽はしてない。歌だけをずっと。楽器は何もせず。そうです。だから楽器を持つとかいう発想も全然なかったし、でもう中学の時に、中3の時に父を亡くした時に、はいはい、なんか結構自分の中でもすごい落ち込んだというか、うん、辛かった時期があって、はいはい、でその時に知ったのが世界の終わりの音楽に出会って、うん、でそこでなんか初めてこう世界の終わりの音楽ってなんかめっちゃ前向けとか頑張れとか、うん、その言葉を使ってないのに、なんかすごい前を向けるというか、なんかホッとした瞬間があって、でなんか無理やりポジティブな感じじゃなくて、なんか悲しみに寄り添ってくれるような感じの音楽が多いんですかね。そうですね、なんかすごい、うん、こう横にスッと何も言わずいてくれるような音楽。うん、じゃあ落ち込んだ時にそれ結構聞いてたんですか、セカオアは？そうですね、セカオア中学の時、中学高校もずっと聞いてて。セカオア一択ですか？セカオア一択でしたね、結構その時期は。でその頃からなんかその自分で歌詞を書く、うん、自分の気持ちをなんか歌詞にするっていうのも始めたのも中学生ぐらいの頃で。楽器何もやってへんのに。そうです、楽器何も歌詞だけひたすら授業中とかに書いてて、で歌詞書いてそれを歌うわけではなくて、メロディーはつけずに歌詞だけ書く。そうですね、なんかメロディーもなんかメロディーは考えてたんですけど、それを別に発信することもあんまり発想はなかったんですけど、で歌詞書いたりしながら、うん、で高校生の時はなんかアイドル活動もしたりしてて、でステージに立つことがやっぱり好きっていうのが根本にあったので、なんかアイドルでライブをこういっぱいして目の前にいるお客さんをに笑顔になってもらうっていう。高校生の時ですよね。そうですね、高校生。グループ系ですか？グループでやってました。何人ですか？10人ぐらい、9人とか、その多くやってました。でアクロバティックアイドルみたいな、なんか結構アクロバティック、そうです、激しめのなんか、はいはいはい、だから全然可愛いっていう感じよりかは結構歌いながらアクロバティックして、ね、激しい強い女系の、アイドルやってて、でも、はいはい、それでこうすごいって言ってもらったりとか、うんうん、なんかほんまに笑顔になってもらえる瞬間をステージから目の当たりにするっていう経験がすごい私楽しくて、はいはい、でやっぱりアイドルを辞めてからも、うん、始めたのが高何ぼすか？高1ぐらいからずっとやってました。高1からやって10何歳でやったんですか？19歳。はいはいはい。で辞めてから一旦ミュージカルもそこで辞めてしまって、で次何しようじゃないけど、どうしようってなった時に、なんかわかんないんですけど思いつきでアコギを買ったんですよ。はい、で練習していくうちに、あ、これ
これで歌詞を載せたら曲になるんやみたいな、そこでやっと初めて自分の曲、歌詞ずっと書いてきたものを曲にするっていうことをし始めたのはそのアイドル辞めてから。アコギ始めたきっかけ覚えてないんですか？なんかでも結構、あ、でもその頃にミセスグリーンアップルをすごい好きになって、はいはい、いや、バンド、なんかミセスを見てすごいバンドいいなみたい な、はい、なんかバンドしたいって漠然と思って、うん、でまずどうしたらいいんやろってなった時に、うん、あ、そうか、曲を作るんやってなって、うん、でなんかエレキじゃなくてなんかなぜかアコギを買ったんですよ、はいはい、でも全然メンバーとかもその時はいないから一人でとりあえず歌うみたいな感覚で弾き語りを始めて、オリジナルとかを歌い始めて、そこでその専門学校を選んでシンガーソングライターコースっていうのに。あ、音楽の専門学校ってことですか？そうですね、作曲、作詞作曲をできるようになりたいってそこで思って音楽の専門学校に入って。高校卒業してもう速攻ですか、それとも開けて、ちょっと開けました。なんか卒業してからちょっと空いてから、うん、で大学も行かんかったし、そうか、その間ちょっとあの残りアイドルやってるんですよね。ちょっとそうですね、アイドルやったりとかで終わって、で辞めて、あ、どうしようかな、大学も行ってないし、うん、ってなった時にやっぱり今やりたいこと、うん、作詞作曲やってみたいって思って専門に入って、うん、ですごいいろんなことを教えてもらって、うん、でいろんな出会いがあって、うん、でそこので知り合った友達とバンドを組んでみたりとかしたんですけど、はいはい、で卒業してからもバンドでの活動とかをしたりしてて、でそのバンドがでも最近解散してしまって。あら、残念ですね。残念やったんですけど、でももう、はい、じゃあもう一人でやるしかないってなって、うんうん、今に至る感じですね。ま、たそれ解散したのがいつですか？解散ってなったのはでも6時、あ、6時じゃない、6時、いつ、今日の6時ほやほ や、 6時ほやほやですやん、大丈夫ですか？メンタル大丈夫ですか？大丈夫、6月、ほんまに。あ、今年の6月、6月です。で一人での活動も、もうでも半年、今年入ってからですかね、はいはい、なんか。じゃあ6月解散してから本当にシンガーソングライターとして一人で活動したみたいな。そうですね、もうがっつりやり始めたのはほんまに最近やなって思います。じゃあ一人でライブハウスでライブするのも6月から始めたって感じですか？そうですね、なんか専門学校時代にちょこちょこ出させてもらったりとかはあったんですけど、はいはい、もう自分でこうライブハウスに出たいですってメールして出させてもらってみたいなのは本当に最近です。ちょっと話戻るんですけど、はい、あの専門アイドル終わって専門行きたいって言ったじゃないですか。その時にお母さんに専門行きたいって言ったら別に何も言われなかったんですか？うん、でも母は結構そのミュージカルやってる私を応援してくれてたので、はいはい、ちょっとショックあやったんかなとは思うんですけど、ミュージカルやってほしかったみたいな。うーん、そっち路線。そうですね、はいはい、続けた方がいいんじゃないのっていうのはあったんですけど、はいはい、でもなんかやっぱり表現するっていうことがすごい母は応援してくれたので、はいはい、うん、今の活動も今はめっちゃ応援してくれてます。ゆずほさんはもう自分がこれって決めたらもう絶対やらないと気が済まないタイプですか？結構そうかもです。なんか、あ、頑固タイプ。頑固ですね。もうこれやるって決めたらもう人の話耳に入ってこないみたいな。そうです、やめときやって言われても、はいはいはい、やめないんで、まあ、それで失敗も結構してるんですけど。でも負けず嫌い。めっちゃ負けず嫌いです。結構今ポーツに、ね、女性アーティストさん出ていただいたんですけど、はい、皆さん負けず嫌いですね。あ、ほんまですか？うん、いやでもそうですね、ライブ出てても、うん、やっぱりなんかなんやろ、すごい魂の燃え盛る方たちばっかりなの で、 そうです、ね、全員ライバルですもんね。そうですいや負けてられへんわ、うん、すごいやっぱりそのライブに出ることによって、うん、なんかすごいモチベーションとか、はいはいはい、やっぱり憧れの人とか、うん、で頑張ろうという気持ちに毎回なれます。なるほど。じゃあ、
ここまで見ていただいた視聴者の方に何かメッセージとか、自分 PR したい SNS これ登録してくださいみたいなのあれば、私今でも積極的にというかツイッターで情報を基本的には今発信してて、はいはいはい、で大阪でライブいっぱい無観客も有観客とあと配信ライブプラスであるライブとかに結構出させてもらってまして、はいはい、結構いつでもやってるのでこう気が向いたらというか、はいはい、ライブ遊びに来ていただいたりとか、はい、あと配信ちょこっと見ていただいたりとか、うんうん、してもらえたら嬉しいなって思います。なるほど、まあ、ここまでね見ていただいたらね登録してくれると思います。お願いします、これがゆずほさんの音楽のルーツでした、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。